私どもチーム運営させていただきまして、今年で12年目になります。で、特に B リーグ元年ということもありますので、エンターテインメントの追求というようなところで、演出、それから選手のやる気を引き出すためにこのような機材を導入させていただいて、で、観客の方があっと驚くような演出から選手もさらに力強い能力を発揮できるような演出というような形でやらせていただいております。チームラボさんとの今回の企画をコラボレーションするにあたって、光と音の演出っていう中でプロジェクションマッピングは外せないものですし、驚いてもらえるようなものをプランできるかどうかっていうところに重きを置いて、今回なんとか実現できたかなっていうところですね。まずお客様の反応は非常に大変好評でございます。あと選手のですね、やる気マインドというのも非常に上がっておりますし、その選手紹介も割と工夫していただいてますので、その辺も選手にとってはプラスアルファの効果も出ているかと思われます。プロジェクションマッピングだけであったり、そういった照明のライティングだけであったりとか、そういった個々のものではなく、光と音が常に、コンピューターによって、全て操作されているっていうところが特徴でもありますので、そういう、プロジェクターだけではなく、全ての機材がシンクロしているっていう意味が一番大きいかと思います。明るさはですから、合計で8万ルーメンのプロジェクターを常にアリーナ設備として備えているっていう意味での、ランニングイメージですね。そこで一番最も信頼を受けるかなというところですね。他社海外製品もいろいろ扱ってきた中で、非常に重量制限が厳しい中、4台、同じバトンに吊るすという、しかも、常設で他に吊らなければいけない機材との兼ね合いですね、そのコンパクトさと、あと何かあった時の、サポート体制であったり、比較的その安定している信頼性ですね。機器の普段のメンテナンスにしましても、ノートパソコン1台持ってくれば、あとランケーブル1本で、4台の状況であったり、マネジメントも確認できますし、何か不具合が起こった場合があったとしても、その状況を、遠隔でも確認してもらえる、あと、何が起こったかっていうことが、明確に分かる、記録されてる、そういったところの、ランニングマネジメントですかね、そこは非常にやりやすいと思ってます。他チームからのお問い合わせ等もいただいておりまして、非常な反響がいいものですから、私どもびっくりしております。それからあと、私どものアリーナをお使いになりたいという形でのお問い合わせ等もいただいております。今後に関しましては、コンサートで年3本ほどご利用いただいておりますので、さらにまたご利用いただくような形で促進もしていきたいかと思っております。